はい、皆さんこんにちは、一でございます。ユーロトラックシミュレーター2ですね、やっていきましょう。またバージョンアップしましたね。ほんとよくバージョン上がりますね。いや、いいことなんでしょうけどね。はい、やっていきましょう。ねもう三国志なんかバージョンアップ全く入らないもんね。やっていきましょう。さあ、ユーロトラックもちょっと時間置きましたね。1週間ぐらい置いたような気がしますが、ちょっと不定期枠がね、先週はずっとあれやってたじゃないですか、マーダークラブやってたのでね、ナビゲーションデータを更新します、お待ちください。はい、よくわかりません。じゃあやっていきましょうか。ということは今どこにいるのかな。あ、まだこの島にいるんだね、イタリアのね。じゃあね、外部委託でいきましょう。お金貯まったね、どうしよう。ちょっと待ってね、今5人いるんだっけ、トラックマネージャー。いや、もう1台買えるんだよね。もう1台買っちゃおうか。あ、でも今買っちゃったらダメなんだ、移動しちゃうんだ。今買っちゃったらせっかくまたね、イタリアから離れちゃうので。あ、ただあれか、ディーラーがあればいいのか。いやー、でもそれでもよくわかんないからね、やめときましょう。さーてと、はい、あ、さすが島だね、ヨットが多い。いや違う、あ、ちょっとフェリー料金も出るようになってんだ。いやー、これ行ったとこなんじゃない。あ、行ってないところか。同じルートで行くのか。あー、これだね。ちょっと同じ道走っちゃうけどね。前回のパターン、前回かな。なかなか近くがなかったんですけど、まあ、これだったらそんな時間かからないかなと。あー、距離出てるとこちゃんと見ときゃよかったね。19,000ユーロ。あ、久しぶりの雨だ。 OK, here we go。ワイパーは、あ、P でこれ標準にしてんだね、私ね。さあ、あとは眠気は大丈夫。いや、左だね、左に曲がれと。 Turn left。 あのね、実は私、神さんからよく言われるんですけど、ワイパーをね、あんまり使わないんですよね、実は。で、結構な雨でもね、この遅いパターンにするんで、神さんがね、前見えないと言ってかなりイラついてるんですけども、いつもね、私早くしちゃうとね、目が回るというかね、そういうのあるんでね。あ、ちょっと待ってね、ここあれがあったね、確かハテナがあったよね。あ、通るか、近く。あ、これ寄っちゃう。次はメルセデスかな、もしトラック買おうとしたらね。さあ、雷鳴ってんね。さあ、何キロあるのかな、次の仕事。あ、まだ仕事受けてないから見えないのかな。いや、見えるか、距離は分かんないね。収入でも19,000ユーロあるからね。19,000ユーロといえば結構なお金ですよ。おお、ごめんなさい、なんかハンドルがめちゃくちゃ切れちゃった。早くするとこれが普通なのかな。でもう一回早くするとこうか。まあこんなもんかな。うん、これぐらいにしときましょうか。本当あれだね、この島は速度の、ああ50キロに変わっちゃった。速度がコロコロ変わるね。罰金取ろうとしてんのかな。ノルマがあるかもしれないね、取締る方にもね、ひょっとするとイタリアなんかは。ちょっとえげつないもんね、このコロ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 変わるのね。
ね、これまで50だよ今70に上がった瞬間にね。いやね、その言っちゃ悪いですけどもね、そのイタリアってすごいラテン系な感じがするんですけどこれあのもう見くびってるという見くびってるつもりでもないこともないのかな、わかんないですけど、あのね、ラテンな方々があの手順や仕様をきっちり守るっていう気がしないのね、私ねいや本当ね、あの何遍か言ってますけど、本当あのラテンな方がね、実習生として働いている、工場行ったらね、踊ってるもんねもう音楽かけながら、ね、あんなん見るとね、もうラテン系の人はそんなことないでしょって思っちゃうんだけどね。そのなんだろう、もうなんていうのかな、ラテン系の人を見るとね、なんていうの、ファンタジーの世界でいうとカオティック、あの悪とかっていう意味じゃないんですけども、あ、ここはスカニアか、ちょっとユタンさんにさせてもらいましょう。あの、なんて言うんでしょうね、あの悪とかじゃなくて、あのね、ファンタジーの世界では言われるんですけど、無秩序、混沌ね、そんな感じって思いますね。ローフルがね、秩序を重んじるっていう感じなので、もうね、そういう無秩序な感じがするんですけどもね、ラテン系ってね、と私は勝手に思い込んでるんですけども。あ、雨止んだね。 Go straight on. Get ready to turn left. ちょっと暗いかな。あ、もう夕方なんだね。 Turn left.カリアリっていうのが出てきましたね。ああ、カリアリに荷物があるのか。結構遠いんだね。あと2、あと15キロ。で、ハイウェイじゃないんだね、この先ね。なんか速道に出るような感じに見えますけど。さすが島国だから海がね、近いんですよね。で、70キロなってんですけど、またここで40キロでしょ。まあランプは40キロは仕方ないかな。ランプの40キロはまあね、仕方がないなと、まあ思っときましょう。日本でもランプは40キロですもんね、大抵ね、ランプウェイはね。まあ、ですけどこんなに緩やかなランプウェイってなかなかないよね緩やかで長い。あ、で、フェリー、え、荷物の引き取りのところでいきなりもう港があるのかな。なわけないか。あ、通り過ぎるのか、これ多分。船が見えるもんね、右前にね、あのこの今正面の方になりますけど。いやー、ああいうね、フェリー見るとワクワクしちゃうんですよね。ここのとこ船旅ってしてないですね。去年九州行ったんだったかな、去年だったかな、九州は。あれでもね、船に乗ってる時間なんか2時間3時間でしたもんね。 Go straight on. これパトカーかい、違うね。ああ、ブリジアって書いてる。すんごいタイプのパトカーいますね。これもひょっとしてアップデートで入ったかもしれないね。あんなの見たことない気がします。そういえばなんかね、記事になってましたけど、イタリアだっけ、どこかで、あ、イタリアだね、イタリアで臓器を運ぶのにウラカン、ランボルギーニのかなんかパトカーを使ってね、500キロ先を2時間ちょっとで行ったのかな、2時間台かなんかで着いたって言ってね。
ヘリコプターだったらダメなのかって私は思ったんだけど、ヘリコプターだったらもっと速いんじゃないのって思ったんですけども ね、 ね、飛行機はちょっとね、発着するところが結構あると思うんでね、そのあるというか発着するところにね選ぶんだりするんで、だけども500キロだったらヘリコプターなんか全然いけるんじゃないの、もっと速いんじゃないのとか思いながら誰もそこに突っ込んでなかったんですけどね。まあ話題作りにはいいのかなっていうね。まあヘリコプターもすると車でね行って何かってのも臓器アウトだろうって思うんですけども、私もね昔バイクでね骨髄だったかな、何か運んだ経験があるんですけどもね、医者からね、あの病院からね、私バイク便もやってた時期があったんで、骨髄運んだ時にはさすがにあれでしたね、やっぱり運転するのも気合が入りましたね。人の命を左右するかもしれないというね、まあ何のために使うのかは教えてくれないんで、もちろんねお願いしますと発泡スチロールにね入れたちっちゃい箱に骨髄が入ってるとだけ言われたのかな、だから気をつけて行ってくださいと、気をつけて早く行ってくださいっていういやもうそのためのバイク便なんでね、いや気をつけて早く行ってきますよと、何なんだろうね、止まってくんないんだけど横プラッツコ、嘘でしょこれなんてとこで止まんの、うわもうこれちょっと勘弁してよ、当たるんじゃないこれ、当たんないんだね、いまだにちょっとこのヨーロッパの交通事情に馴染めませんねで右行った方がいいのかな、なのでね、安全に早く届けましたよ、もうねすごい、もうねいつも以上に確認しましたね。まあねえ、あれどうなんだろう、もし万が一おまわりさん止められた時に、いや骨髄運んでんでるぞって言っておまわりさんどうするんだろうね、私がおまわりさんだったら嫌だね、使うあのね検あの検挙、交通違反もししてたとして、検挙したバイク便の人から、いや実は骨髄を運んでるんです病院からって言われたらえってなるね、いやこれひょっとして私が切符切っちゃってるこの時間で何かあったら嫌だなって思いますもんね、まあ、いや何かあったかどうかなんか分からないですけど、嫌なでもその止めたことに対してすごく後ろめたい気になっちゃうもんね、私が警察だったら、あもういいから行きなさいよってね言ってしまうかもしれないね、まあまあ警察いたらね、そんなもん絶対不正は見逃さないよっていうような感じではいるんですけど、まあ何感じになるんでしょうけどね、そうか、今でもやっぱ警察は民事不介入だからね、いくらああいう骨髄運んでるんでパトカーでサイレン鳴らして運んでてくださいよっていうわけにもいかないんでしょうし、かといって救急車を使ってサイレン鳴らして走るっていうわけにもいかないんですね、その病院の救急車があればね、まあ大病院でしたからね、大きな病院でしたから救急車持ってると思うんですけど、まあ、それやっちゃうとなんだろう、ちょっと業務的にまずいのかな、まあ今だったらちょっとコンプライアンスとかうるさいからねダメなのかもしれないんですけど、まあかなり昔ですけどね、もう最近あんまりバイク便って見ませんからね、昔バイク便ですからもう30年まではいかないけど20何年前だね、25年以上前だと思いますね、え、あの頃はバイク便結構ねよくあったので、まあでもあれでしたね、ほんと人の入れ替わりは激しかったですよバイク便ね、捕まるんでね、もう本当にもうね、お客さんもね、お客さんも違反すると分かってて頼んでるからね、結構ね大手のお客さんとか見ましたよ、もうね何て言うんです、当時はね新聞もやってました、新聞のコンビニに新聞をね、スポーツ新聞を届けるのかな、確かね競馬がね土日にあるでしょ、なのでスポーツ新聞をねもう昼までに配り終えないといけないのかなっていうのをやってました、
もうだからどう考えてもね、法定速度で走ったらダメなんですよね。だからもうだってね、だって普通に間に合うんだったらトラックで運びますもんね。なぜバイク便を使うか。だってね、私あれでしたよ、午前にね大阪のど真ん中を出て、午前といってもね、いやまああんまり細かいこともう覚えてないんですけど、2時間ぐらいの間に大阪を出発して、もう神戸とかのコンビニ何店舗ぐらい回ったかな、かなり回りますよ、かなりとか、まあ10店舗以上回ったような気がするんですけどね、違ったかな、まあでもそれぐらい、まあもうそれを2時間ぐらいで収めないといけないんで、ねえ、そらねえ、どう考えても最初に Google ナビで行っても無理ですよ。そんな時間に全てを回りきるのなんかね、っていうような感じでしたよ。まあだからもう頼む側ももうそれはまあね、あの業者が勝手にやったことって今だったら言うんでしょうけどね、もうそれありきでもう段取り組んでますからね、もうね、だからなんです、あの新聞を受け取って、まあ、あの私の会社だけじゃなかったですから、私がねアルバイトしてた会社だけじゃなくて何社もいましたから、もうあれでしたね、さながら8体のスタートみたいでしたよ。あのみんな一斉に走って出てるような。まあ走ってってことはないですけど、もうまたがったら一斉にみんな出てってましたからね。もう今ないんでしょうけどね、そういうのはね、もう見ませんもんね、ほんとバイク便を見ないからね、まあ、あの全く見ないってわけじゃないんですけど、昔に比べてだいぶ減りましたよね。確かなんかね、あの震災の時にあのどこぞの企業がバイク便の企業を丸ごと買ったかなんかいうのもね聞きましたけどね、荷物早く運びたいからみたいな理由でね。まあただまあ本当にね、あの私は3ヶ月くらいしかしなかったかな、あの辞めましたけど、あまり理不尽だったんでね、でもすごく理不尽でした。もうまあバイトだからねあんま言えないですけど、就業規則ももうめちゃくちゃでしたからね、まあいわゆるブラックっていう感じでしたから。でやっぱり、あれも多かったですね、あの事故も多いって聞きましたし、まあ、とにかく人の入れ替わりが激しかったですね、激しいと聞きました。もうね、免停になったりするんで、もう私の目の前でも一人捕まって免停になってましたからね。だから、まあリスクある仕事でしたね。でもまああの頃、まあ今どうか知りませんけどね、私その頃はすごくアルバイト三昧だったんで、いろんなアルバイトしようとしてましたね。あの一時ね、車の運転が、まあ、得意というかね、あのそういう仕事ばっかりしてたので、あのレンタカーの乗り捨てのレンタカーの仕事をね、いや何これ車運転しててお金もらえるんだったらいいんじゃないのと。だからレンタカー乗り捨てってあるんですよね。で乗り捨てっていうのがあって、あの借りた人が乗ってた先で、乗ってた先の系列のレンタカー会社に言って車を返すのかな。そうすると割高になるんですよね、確かね。割高になる、なるんですけども、今度そのレンタカーを取りに行かないといけないんですね、元の店舗に返さないといけないんで、それを行う仕事だったんですけども、面接行って話聞いて、あこれで結構ね、いいお金 だったんで、悪くないお金で、で高速も乗れたのかな。あ高速乗れないわ、ごめんなさい。まあ高速はね、ご自由にっていう感じだったんですね。おそうなのと思って、で乗ってもいいですし乗らなくてもいいですしって言われて、おで話をねよくよく聞いたらね、請負いなんですよね。バイトじゃねえじゃんこれって思ってね。だ事故ったら保険ないから全部自分で払わないといけませんって言われたんですよね。それちょっとリスク高すぎじゃないのって思って、それはやらなかったんですけどね。ただまあね、車運転するだけでお金が手に入るっていいねとは思いましたけどもね。だからもうそれだったらちゃんと浮世絵って書かなきゃって思いましたけど、まあ、やってることは浮世絵でしたね。だからまあ、お金がいい、まあ、そこそこいい感じに見えたのも、何かあった時の場合には自分で全部、
やるんだよっていう。だからガソリン代とかも自腹だったかな。高速代は間違いなく自腹でした。だから高速は好きにしていいよって言われましたね。使った分は自分で払えばいいから。でだから安全に早く仕事をこなしたいとかだったら高速もありなのかもしれないですけどもね。だからねえ、あれどうなるんだろう。例えば、ああ大丈夫か、いやね、今思ったのがね、例えば乗ってた、お客さんがへこました場合ね、どうするんだと思ったんですけど、レンタカー屋にね、現地のレンタカー屋に掘り込んでる分だったらそれは問題ないですね。っていう感じでしょうね。ね、どっかで乗り捨てられてるような、駐車されてるような場合だったらね、ね、お客さんが事故っててそれを知らずに乗って店に返したら、うわ事故ってるって言われたら、ってなるもんね。濡れ衣だってなったりするんですけど、店舗に返した段階でね、店舗の人がね、もう 職員っていうか従業員の方がねチェックするでしょうからね。まあでもレンタカーの事故のチェックって結構ね、私出張族の時はレンタカーかなりたくさん乗ったんで、もうね向こうさんももう慣れてるもんで結構いい加減でしたけどね本当に見てんのそれっていうようなまあまあ向こうさんもね、客待たせたらダメだからねっていうような感じだったのかもしれないですけど、まああれ私も立ち会わないと、おお怖い、左車いるよね、私も立ち会ってみないといかないからね。そんな感じでしたけど、まあでもレンタカー屋さんにはねお世話になりました。本当に私ね、もう1日500キロぐらい走る仕事してたんで、それレンタカーね借りていくとね、レンタカー屋さんがね、やっぱ夜の8時ぐらいで閉まるんですよね。でも私もね、遠いところから帰ってきてるんですけど、もう間に合わなかったら電話入れるんですよね。すみません8時ちょっと超えそうなんですけどっていう感じで、ああ、でもこれとね早く帰りたいんだろうね、ああそうなんですかっていう感じがあったのと、ただね私ね結構得意客になってたんで、うちの会社がだろうねもうそこで結構レンタカーをガンガン借りてたんで、もう多分顔はねもう顔つながりになってたと思いますね。で直行直帰なんで、私の家の近所のレンタカー屋で借りるんで、もう私がねその仕事始めてからそこのレンタカー屋ではいっぱい借りるようになったので、まあ、多分お得意様だったんでしょうね。もうですからそうやって、まあ、9時までな、9時とかになったりすることはないんですけどね、8時は超えます、でも8時15分ぐらいには着くと思うんですって言って、もうね思わず乗ってる高速でアクセルを踏んじゃうんですけどね、いやいや待っときますからって言われてね、すみませんガソリン入れて帰った方がいいですか、じゃあいやいやいいですいいですもう向こうも早く帰りたいからね、私がガソリンスタンド探して入れて寄って帰ってくると遅くなるからね、いやもうガソリンいいですいいですってね、もうこっちでやっときますんでって言って、もうね、私もね自分のお金じゃなくて会社のお金だからね、もうガソリン入れたら割高になるでしょ普通ね、1リッター換算ね、高いちょっと高めのガソリンで計算されちゃうんで、もう個人だったらね、個人で借りてたら絶対入れて返すけどね、もう会社だったから全然。だからね、そうだ、レンタカー屋さんはね結構ねいろいろありました。本当ね、まあここでも何度か言ったと思うんですけども、言ったかもしれないですね。私はだからねいつもねだいたいまあそうだね300キロぐらいだったら、300キロぐらいの距離だったらね、ビッツとかを借りるんですね。ビッツ系、まあ1300ぐらいの、まあ1500、1000キロ走った時はね、2000か1800の車、2000かな、借りましたね。2000cc の車借りて、めちゃくちゃでも燃費よかったね。高速走ってね、600キロ無給で走ったかな、2000cc の車が。ね、え今のうちの系だったらねもうそれぐらい走るのは普通なんですけど、あの当時ねびっくりしましたよ。で確かね名古屋、あ、いざ豊田市ですね、豊田市の方行って、でその後広島に行ったのかな、大阪出て豊田市に行って、そのまま急走返して広島県に向かった時だったと思うんですよ。その時ね、ほんでまたそのままそうそう大阪に帰ってきたんだ。朝ね、朝何時に出たんだろう、朝4時とかに出たかな、4時5時ぐらいに出て帰ってきたら夜中の12時ぐらいだったかね。まあさすがにそれはレンタカー返すことはできませんでしたけど、その時1日で1000キロ走りましたかね。それでも車がね
これ満タンでどこまで走るのっていうぐらい走りましたね。だから給油がね、1回で済んだのかな。ただ返すときにもう1回給油してるはずなんで全部で2回ですけど、その移動するだけにおいては1回で済んだと思いますね。何この車って思いましたもんね、まあずっと高速だっていうのもあったんでしょうけどね。まあそんな感じでやったんですけども、あのね、そうそう、あのある日ね、あのまたまあ2、300キロ走る距離だったので、あのまたいつも通りね、あのすいません、ちょっとあのレンタカーお願いしますって言ってね、クラスどうしますって、あビッツクラスでって言って言ったら、わかりましたって言ってたんですけど、後で折り返し電話が来ましてね、すみませんビッツクラスがないんですって言って、あ車ないんですかっていうような感じで、いやあるのはあるんですけども、いや実はねアルファードしかないんですって言われてえってアルファードってあのでかいのって言ったら、あそうなんですよって言われて、あいいの逆にって言って聞いたら、あいいですよ、もうあのビッツの値段でいいですからって言われてビッツの値段でね、ビッツあの時1日6000円7000円だったと思うんですけど、それでアルファード借りましたねアルファードに工具カバン詰めてね、工具カバン乗せて行ってきました。もうね、お客さんがね驚いてたと思いますよ。あの驚いてたというかね、あのお客さんの直接の担当者の方じゃないと思いますね。守衛さんかな、守衛さんというか、まあの守衛さんは驚かなかったね、あの私が止めたところの周りにいた人かな。車がアルファードが止まってね、そこから出てくる人間が作業服着て工具カバン持ってましたからね、すごいなんか変な顔して見られた記憶がありますね。ただね、めちゃくちゃ燃費悪かったですね。高速乗ってリッター13だったかな。もう満タンで400キロ走るか走らないかだったような気がしますね。あの見る見るうちに、あのなんていうの、あのメーターが減っていくのがね、ガソリンが減っていくのが分かって、ただねもうすごかったね。私日頃そんな車乗らないから、思わずね仕事終わって家に帰ってきた時ね、あのねレンタカー屋さんに返して間に合ったと思うんだけど、まあレンタカーに返したのかな、いや下手するとあのお泊まりしちゃったかもしれないけどね。まあ思わずもう家帰った時家族総出で乗って買い物行きましたもんね家の車ほったらかしで、家にも車はあったんですけどね、それほったらかしでもうあの家族とちょっとスーパー行って、もうあの何自動ドアでしょ、後ろのスライドドアが、ほんで広いしね、当時まだ子供めちゃめちゃちっちゃかったんですけど、めちゃくちゃ喜んでましたもんね。もう大はしゃぎしてましたよ、後ろのもう子供がね、後ろの席でもう当たっちゃった後ろの席でね、もう遊びまくってましたね。あら、さあ、そっか 1% 3回当たったのか、あちゃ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 、まあ荷物に問題ないからいいか。まあほんとねすごいなと思いました。あれぐらいの大きい車になったら、もう家だなって思いましたね。ほんとね、家車。まあ、それぐらいしかあの手の車を運転したことなかったですけどね。ほんと、Get ready to turn right. ここから何キロ？あ、ここから140キロね。Turn right. はい。ちょっと待ってね、ナビがおかしい。こうだね。さっき巻き込みでね、トレーラーぶつけちゃったんで。いやー、まあレンタカーのね、そういうのも結構ね、面白かったですけどね、いろんな車乗れたので。ただまあ、もうアルファードは金ないと乗れないなと思いましたね。あんな燃費悪かったらもう強烈だわと、あの居住空間にそこまでお金出せないなとね思いましたね。
あーでも今だったらもう運転しないでしょうけどね。でかい車怖いですもんね、運転するのね。よくありますねこういうのね。2車線かな、2車線だったらぐるーっと回り込みますけどね。乗り上げちゃった。おちょっと待ってちょっと待ってねちょっと待ってねちょっと待ってね。おお怖いなこれ。すんごい怖いんですけど。まあこれ大阪ならではなんですけども、夜泊まるとねライトをスモールにするんですよね。これ私も癖ついてんでね、結構遠でね、あのチラチラ車でするんでドライブ行ったりするんですけど、もうこれやる、これの癖がついてんでね、やると私だけしかやらないのね、地方とか、地方というか大阪以外行くとね。ああこいつ大阪人なんだなんて思われてんのかなとね思っちゃうんですけどね。大阪、あでも大阪最近は少ないかな、やってる人気がせんでもないですね、夜に走った時には。昔は結構当たり前だったんですけどね。っていうかあのね、前の先頭になったらね対向車が眩しいからっていうのでやったり、まあ私の場合はあのねバッテリーも、うお怖い。バッテリーのね、うん、バッテリーっていうかあのうちの車アイドリングストップ一応するんでね、それの絡みも含めて、あとうちの車は一回バッテリー上がってますんで、ちょっとねなんかバッテリー弱いかもしれないねとか思いながら、もうねライトはなるべく消すようにしてるんですけども、ただまあ、うん、あの大阪府外行った時には何やってんだこいつって思われてんじゃないのとか思いながらね消した時に思いますけどもね。このくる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 黄色いランプが回ってる光が反射してるのはこれ私なのかな、違うね私じゃなくて、おおこっちだこっちだ、危ない危ない危ない、別の車か。ランダバウトばっかりだね、ちょっと右寄っちゃいましょう。左側走ると怖いでね。一つ目出ろって言ってんのね。前の車出るときにウインカーつけてないよね。ラウンドバウトは出るときつけなくていいのかなね。今なんかくるくる回ってるでしょ。あ、そうだそうだ。あら。あのね、密かにね、そうだ前回からね。あのグラボ、グラボというかグラフィックの設定変えました。これ大丈夫かな。あ大丈夫だね。あのね軽くしました。うん、いろいろとね、ただあの何でしょう、高速のね明かり、スタンダードの、あもう見せた方がいいか、お見せした方がね。これでグラフィックでこのシンプルセッティングにしてます。あ違う違う、これをねシンプルにしちゃうとね、中にしちゃうとね高速の、 あの街灯が綺麗に映らないっていうのがあるんで、もうこっちじゃなくて高の状態からアドバンスドセッティング、これに切り替えていろいろ削っていきました。なので多分ね、高速の明かりライト、あの真ん中にあるね、あのライト、うわーわけわかんない、ライト、いや今はねあのオレンジ色のくるくる回ってるの反射を、いや私ちょっとそこに見えとられてるけど別の車だねあれね。で高速の、あ燃料残りわずかだ、そうだったっけ、あら、うん、まあいいや、その怖怖怖怖怖怖、あ左寄りちゅってね、そのねごめんなさい、
何の話してましたっけ何の話してたかな、急に忘れちゃった。ガソリンで吹っ飛んじゃった。ああ、待って、コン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 ってね。本当何の話してましたっけね。あ、そうだ、グラフィックだ。うん、あの高速であるその中央分離帯にある電気は中だとね、近寄らないとつかないんですよね。遠いと消えちゃうんですよね。そのまあグラフィック処理、おお、なんかさっきガンガン乗り上げてるけど、あのグラフィックの処理を軽くするためだと思うんですけど、それはならないようにしてるつもりです。まあ、今回なかったですけどね、中央分離帯に電灯がねなかったんですが、あれこうにしてるとちゃんと光ってくれるんですけど、中にしちゃうとね、近寄ってから光るっていう感じになっちゃうんで、それね、昔に気づいたので、まあ今回ももうバージョンアップをかなり繰り返してるんで、もう全然久しぶりに見たもんだから全然わからないセッティングがいっぱい増えてますね。ややこしくなりすぎてさっぱりわかりませんね。あ、そうだ、このゲームあれ実装してほしいな、動物の飛び出しとかね夜結構動物出てきますもんね。私ね、イノシシ、シカ、イノシシ、シカ、リスかな、あとそうだね、あのイタチかなんか天みたいなのはもう結構見ますしね、もうあの何、夢咲とかね、夢咲とか行ったら鹿なんか民家の中から出てきますしね、民家の庭から出てきますし、それでもそんな遅い時間じゃないですよ、夜中の10時ぐらいに出てきますし、あとあれですね、高野山なんか行ったらほんとイノシシ出てくるからね、もう突っ込まれたら神さんに殺されると思うんですけど、まあ今のところそれには至ってないんですけどもね。あ、スタンドが見えてきた。あれは入らないといけないね。眠気は大丈夫ですけども、よいしょ、一つ目で出ると、あ、もうウインカーつけなくていいんだよね多分ね。あ、また乗り上げちゃったねやっぱり島だからかな、すごいジグザグ道が多いね。あ、ちょっとハイビームたこう。あ、これはパッシングだ、これかな。この道80キロで走るって言うんだね。こんな道を80キロで走れないわ。あ、時間もなんだかんだ37分になってんね。これは結構距離あったんだね。おお、怖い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 。お、これは1万9000ユーロもらってもいい仕事だね。次のスタンドで入れちゃいましょう。これガソリンなくなっちゃうとあれなんだよね、ロードサービス呼んじゃうことになるもんね。このスタンド逃したら私えらいことになる気がするね。島の中で仕事しばらく受けようと思うと満タンぐらいにしてる方がいいのかもわかんないね。ガソリンスタンドないもんね、島とか行くとね。なんかすごいコーナーでいいだよ。Get ready to turn right. ターンライトって言われてるのかこれで。あ、これは交差点なのね。Turn right and then ごめんなさいね、もうちょっと膨らんじゃうよ。膨らまないと回れない気がする。Turn right. Ready to turn right. 今のところ見ると街灯はね、ちゃんと消えてないね。近寄ってから光るってことじゃなくてちゃんと光ってるよね。Turn right. はい。ターンライト？あ、ここか。これは合流になるんだね。まあ人がいないのが助かりますけど、これやっぱりあれなのかな。これ普通は入ったらダメなのかな。いや、あのなんかね、見たらこっから入って出て行きなさいよっていうような感じだったんで、あ、後ろ白みがかってきたね、ミラー越しに。こういう感じでやりなさいよっていう感じで見たような気がするんですけど、
はい、誰を出るようかな。200、いやもうちょっと入れましょうか。ちょっと高いけどね。あ、でも高いってわけでもないか、今だったら。おい、うわ、もうちょい入れよっか。あ、でも900ユーロ飛んじゃったね。あ、なんかガソリンで900ユーロ飛んだらもったいない気がするね。この辺にしときましょう。で、今度こういう感じに行かないとっていうような感じでね、見たんですよね。確かにこの方が見通しはいいよね。ああ、これからこうしようこの方が見通しがはるかに、あ、いいわ。うん、あと何キロ、あと50キロ。キャンピングカーいいね。最近キャンピングカーが流行ってるみたいですね。今軽でもキャンピングカーありますもんね。いいなと思うんですけど、かなり軽のキャンピングカーは走らないって聞きましたんで、まあね、逆に買い物とかでキャンピングカーってどうなんだろう。軽のキャンピングカーだったら、もうそんな軽のキャンピングカー、私そんなセカンドカーとして買えるほどの会社ないので、万が一軽のキャンピングカー買おうもんならそれがメインの車にもなっちゃうんでね。その場合どうなんだろう。買い物次第、荷物入るスペースはあるのか。ええ、ただ、あ、荷物は入るか。あ、なかなかちょっとね、難しいところなんですけども。どうだろう。あ、でも私ね、あの N ボックスでしたっけ。あれはいいなと思うんですよね。あの、フルフラットになるでしょ、助手席が。あれはいいねと思うんですけどね。まあ、嫁さんが買い替えてくれるとは思えないんですけどね。まあ、あと N ボックスはミッションがない、マニュアルがないのかな。マニュアルじゃなくてみんなオートマになっちゃったと思うんですよね。まあね、本当ね、かみさんが車買い替えるとき悩んだんですけどね。あのワンボックスというかミニバンタイプに、あ、ワンボックスか、あのワンボックスにするかっていうので悩んだんですけど、ワンボックス全部マニュアルがなかったんですよね、確かね。なので、まあもうね、今マニュアルがもうね、なかなかないと言われてるんですけど、でも一時に比べたらマシになったような気がしますね。一時本当ないって言われましたからね。本当ないって言われたので、ボニファシオっていうのかな。いや、今ちょっとね、汚い話で申し訳ないんですけど、今ね、急に便意が来ちゃいましたいや、実際の車の時もこういうのありますもんね。ああ、道の駅ないかなとかね。道の駅ってなかなかね、国道にしかないんでね、大抵。ですから、あの Google 先生でね、 Google ナビで行った日にはね、道の駅全然ないんですよね。変な裏道ばっかり通らされるんでね。これはなかなかリアルに焦るわ。ちょっとアクセルめちゃくちゃ踏みましたもんね、今ね。いや、もうスピードオーバーなんかもういいやそんなの構わないよ、もう。今回はあれだな、止まんないよ、もう結構ちょっと荒っぽい運転になってますけど、もう今回はあれだわ、もう駐車はもうどんな状態であれエンターキーで飛ばそう。いや、もういいよ、もう罰金食らってもいいよ。私はかなり、ちょっと待って、あー、道間違えちゃった。こんな時に言うするよ、ここで。あ
有した有した、ああもうダメだ、もうダメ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 、ダメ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 よ。できるもんだね。すごい迷惑な運転になってるけどね、これがリアルじゃなくてよかった。ここだったのか。いやーね、こういう時ありますよね、本当ね、もう早く降りたいんだけど。え、ここ？いや違うね、ここじゃないね。うー、あこっちか。あ、白に見えた。もうマウスを押す力がすごくなってる今。すごいことになってる。もうこけちゃうかもわかんない。はいはいはい、OK。 ごめんなさい。はい、じゃあね、完了しましたよ。はい、あ、いや受けません受けません受けませんよ受けませんよ。はい、じゃあね、この辺で終わっておきたいと思います。ご覧いただきました。あ、いや違う違う、それじゃない、それじゃないんだ。あ、これか。